はい、キューベースの解説いきたいと思います。前回はですね、トラックという概要を説明しまして、そこにですね、音源を立ち上げたといったところです。まずリズムから打ちたいので、こういったドラムの方を選んでいるという感じで、これをですね、もう早速音を出してレコーディングしていこうと。で、レコーディングなんですけども、2種類ありまして、まず1つがステップレコーディングというものです。で、これなんですけども、ステップというのはですね、こういった形、ピアノロールというものがありまして、ここに音が配置されていると。ここにですね、音を入れたいとか、ここで演奏したいといった形でですね、このように目で見ながら一つ一つ打っていくという方法がステップレコーディングという形になります。で、もう一つがですね、実際にこう、プレイしてしまって、それをそのままレコーディングするというリアルタイムレコーディングというものがあります。で、今回はですね、リアルタイムレコーディング、要は直接弾いて録音しようという基本的なところを言ってみたいと思います。まずですね、この上の部分、今1、2、3、4って書いてありますけども、これ1小節、2小節を表しています。で、例えば2小節目から再生したいとか、再生のポイントを指定することができます。これがですね、再生カーソルというものなんですけども、この数字部分ですね、タップしますと、再生カーソルが自動的にその部分に移動します。ですので、3小節目からこう再生したいって言った時は、この3のところをタップして、あとはですね、上の再生ボタンを押すと、こんな感じで再生。もう一度押すと停止ということになりまして、再生停止を繰り返してプレビューしていくと。で、これと同じ要領で右にですね、レコーディングボタンというものがあります。これですね、非常に考え方簡単で、まず1小節目にカーソルを持っていきます。あとはですね、レコーディングボタンを押せば、こんな感じでですね、カウントが入って、こうレコーディング始まりますので、あとはですね、こんな感じで演奏して、終わったら止めると。そうしますと、今のプレイが簡単に録音できると。これがですね、リアルタイムレコーディングの基本的な部分となります。これからですね、キューベースを扱う上で、こちら絶対に覚えておいていただきたい、まあ便利な機能があるんですけども、それがですね、この上部分、undo と書いてます。これですね、押しますと、1個前の動作に戻るということになります。ですので、今録音する前に戻ったので、こういった形ですね、録音結果が消えたと。で、その右、リドゥなんですけども、今戻したものをやっぱりやめるということになります。で、リドゥを押しますと、こんな感じ、レコーディング結果が復活するという感じでですね、間違いをこう元に戻したりすることなんかもできますので、このあたり覚えておくと非常に便利かと思います。そして今ですね、レコーディングボタンを押すと、自動的にこうカウントが入りましたよね。で、これがですね、こちら右のレックモードというもの。まあ、いくつかあるんですけども、今覚えていただきたいのはこのカウントですね。こちらつけておくと、今みたいに2小節のカウントが入ります。逆にこれがいらないと、すぐレコーディングしたいって言った時は、これを外して、レックを押せばですね、もうすぐに始まって、ここから録音と。そしていらなければ、先ほどお伝えしたように、undo で戻すと。この流れよく使えますね。じゃあ今はですね、とりあえずカウントを入れておくと。で、もう一回ですね、レコーディング再現してみますね。そうしますと2小節のカウントが入ります。で、ここでですね、ちょっと困ったことが起きるというか、はい。レコーディングが始まった時ですね、メトロノーム消えてます。ですので、これですと正確なリズム打ち込むことができない、演奏することができませんので、そういった時はですね、メトロノームを鳴るようにしておきたいと。これですね、メトロノームアイコンを点灯させておくと、レコーディングの時もですね、しっかりとメトロノームが鳴ってくれると。このあたりでレコーディングいけるかと思います。で、実際にですね、パターン打ち込んでみたいと思います。打ち込みやすい四つ打ちというものをやってみましょうか。四つ打ちっていうのはこうメトロノームに合わせて、まずこちらキックが四分音符で入ります。二つ目、四つ目にですね、スネアが入ります。ですので、1、2、3、4っていうことになりますね。そしてこのハイハットのクローズが裏の8分で入ります。ですのでパターン的には、こういうようなパターンになります。ただこれ慣れていないとちょっと難しいのと、まあ、いきなり全部ですね、レコーディングする必要はないので、これらをちょっと分けてやってみましょう。で、これバスドラム入れてみましょうか。2小節のクリックが入って、こんな感じですね。で、ちょっと今ですね、僕プレイが遅れてしまって、ちょっとずれているのは、動画のこの撮影の問題なので、もうちょっとですね、本来は前に打ちたかったという感じになります。で、これはですね、ちょっと気にせずに、この上にですね、プレイを重ねることもできます。ですので、このスネアを、こういう風に打っていけばですね、次2と4に打ちますね。同じような要領でいきます。こんな感じですね。で、ハイハットなんかも入れていくと。で、今ですね、この流れ見ていただきますと、録音ボタンを押して一回止めて、もう一回録音ボタンを押して止めてと。結構ですね、今手間がかかってしまってます。おすすめの機能がありまして、これがループ機能というものです。今ですね、こちら見ていただきますと、L と R というものがあります。L がレフト、で R がライトの左右ということですね。
これですね、ループポイントといって、この中から再生すれば、もうここをですね、永久に繰り返すという機能になります。まずここですね、範囲決めて、今ですと1小節。その上ですね、こちらがループアイコンとなりまして、これがついている時に効果が発動します。一回再生してみますと、こんな感じ。はい。停止するまでですね、この範囲を繰り返すといった形になります。それではですね、レコーディングやってみますね。そうすると2小節のカウントは同様になります。ただですね、いつもと違うのは、ループが入っていますので、この LR 感をですね、ひたすら繰り返してくれると。あとはですね、好きなタイミングで楽器を重ねていけばですね、すべてが記録されると。要は停止することなくですね、こんな感じでレコーディングができるといった形です。じゃあまずキック、スネア、ハット入れていきます。ただですね、若干ちょっと遅延が出てしまう可能性がありますので、こちら修正しながら行わせていただきます。まずはバスドラムですね。ちょっと遅れが気になりますので、こちらを直します。そうしますと、こんな感じですね。で、この機能に関してはまた後日お伝えします。で、この次にですね、スネアを重ねていくと。2-4にスネアを入れました。こちらもちょっとクオンタイズ入れて、こんな感じですかね。その次、ハイハットですね。はい、これでレコーディングは終わりという感じになります。今ですね、レコーディングを止めることなくこのようなプレイを記録できるという感じですね。またこちらですね、打ち込み反応が悪かったのは今動画を撮りながらやっていますので、本来は問題なく快適にレコーディングできますので、ここはご安心ください。という形でリアルタイムレコーディング、直接ですね、こうやって演奏するといったところとか、メトロノーム、そしてレックモードですね。このあたり非常によく使う点を解説させていただきました。で、次回はですね、先ほど僕がループレコーディングを行った時にリズム修正を行いましたけども、非常に便利なこちらクオンタイズというですね、リズム修正機能を紹介したいと思います。といった感じで今回の解説はこれで終わります。ご視聴いただきありがとうございました。スリープフリークスでは、より多くの視聴者の皆様に楽しんでいただけるようなコンテンツ作りを心がけております。こんな動画があると嬉しい。こんな企画を開催してほしい。この商品を紹介してほしいなど、皆様の貴重なご意見をお聞かせください。弊社ウェブサイトにご意見ボックスをご用意しておりますので、こちらのリンクからアクセスをお願いいたします。なお、プライバシーは弊社が責任を持ってお守りいたしますので、ご安心ください。今後ともよろしくお願いいたします。